トルコのセメール・ヒラン先生です。もう十何年前に1回来て、今回3回目になるそうです。久しぶりに先生とも会って、ちょっと久しぶりなんで、どのぐらい成長してるかなって楽しみにしてます。声かけてください。あとは、ウズベキスタンの、ハッラスタ先生です。3ヶ月前に交通事故になって、手術をして、今はね、次は手、目の高さに持ってきて、基本蹴り、いきましょう。手は目の高さ。はい、いきます。構え、よーい、はい、はい、3、次は内受けいきます。はい、左出して。はい、右出して。よーい、はい、3、5、次は外受けいきましょう。はい、左出して。はい、右出して。よーい、はい、はい、次は裏剣回し打ち。はい、左出して。はい、右出して。よーい、はい、3、ふらふらしな、足ね、引き手大丈夫、引き手。はい、引き手大丈夫か。3、しまって。お互いに、はい、じゃあ交代。さあ行きましょう。お互いに、はい、お願いします。はい、画面出しめ。お互いに、はい、ありがとうございました。はい、交代。お互いに、はい、ありがとうございました。ショコタイム。はい、
し。はい、行きます。よー、はいし。はい。はい。はい。3、はい。シャイ、はい。5、はい。 6、はい。 7、はい。 8、はい。 9、はい。 10。はい。Next、逆蹴り。よし。逆蹴り。はい。